んが頑張って。こう今のはショックやな。なんか落ち込んだわ。いけるチャンス十分あったもん。これをひたすらやりまくってやり込んで、そういうのを乗り越えてダブルシーができた。いやもうね、中野と一緒。もうあなたはねラッキー、あの取れたらラッキーの気持ちで いけねえいかねえとか言ってたから多分ダメやって。いけるってその気になってなかったから運が向かへんかったな。そうやっぱ言葉はね、やっぱ未来作るから、そういういけたらいいな、ラッキーだなぐらいに言ってるやつは大体やっぱ、ね、そんなもんです。そんなもんですよ。そんなもんですよ。あ、みんなそんなもんですよ。皆さんもういい学びですよ。これは完全にそんなもんです。そんなね、決めてるやつにしかやっぱね、奇跡は起こさないから俺が起こす。頑張って。子供を起こす勢いで俺が。それはやめて。それはマジでやめて。はい、すいません。おい。可能性を信じられなかったから負けた。ピュートキュートがこんなすんなり寝ることないからな。アシストやな、子供たちのな、奇跡の。頑張って言うで。うん、新米 YouTuber わさわさ。新米 VTuber や。うん。何洗ったと思う？知らん。哺乳瓶。おお、ありがとう。どう？死の子たちまだ哺乳瓶。どうよ、悪くないでしょ。現状はね、こんなとこでね、つまずいてる場合じゃないからね。ダブルスイカするやつは。でも、スイカ行った時に気づいたけど、やっぱり下に不良細菌少ないのが大事やね。あ、そう。タッコさんもスカチュー呼んでないんじゃん。お、こんばんは、きたパート2、うん、今夜は朝まで眠れない、寝不足覚悟で楽しむぞ。ああ、そう、それは呼んでない、ごめんなさい。タッコさんありがとうございます。あー、リンゴやワンワン寂しそう。牽制アウトで試合終了みたいですね。そうっす、わそわそ言って。何やねん。西丸くんこんばんは。デカピオさん、おいらはスカちゃんの通り朝まで頑張るぞって。スイカとスイカでわさわさ。おー、見てよ、ほら。スイカとスイカになったらわさわさになんねんで。そう。どう？悪くないでしょ。あ！わお。わおやね、今の。わおって言うても、まあいいか。まあしょうがない。あ、動くやん、これ。ほら、ほら、見て。ほら。動くね。でここのとこ、ふさぶね。ああ、悪くないやろ。ほら、あんま良くないんか、でっかいのを下に置いてるのは。ゲームの BGM に、そう、このなんかほのぼのした音楽がね。そう。でもほのぼのした音楽と裏腹に結構バチバチに頑張ってるから、ね、そう、バチバチの戦略性があるゲームやから、これ。
スイカ2個でいいの。そう、スイカ2個でわそわそ言ってあります。そうなんですよ、このゲームの BGM はマジ癒されるって言ってました。そう、サスケさんこんばんは。おい、サスケ、お疲れ。2800円は、いや、スコア2800は他の動画見てもすごいスコアですね。プロですなやって。そうそうそう、そうやで。私すごかったんや。そうやねんって言ってんやん。もうだから自分がその気になって本気で向かってれば言ってたんやろ。そう言ってた。なのになんか、いや無理無理とか言ったから、だからまだアマチュアやなと思った。やっぱり俺だけやったわ、いけると思ってたわ。あの時昼間そこにピオ姫のハンチンタイガース付きでした。その昼はね、これ流れてる時にピオちゃんが後ろで、うん、あの蒼天かける言って歌ってたもんね。俺はもう、ほら見てよ、俺の本気を見てよ。スイカ2個できるまで眠れません、ね、スイカ2個。いや、スイカ2個マジむずいから、マジで選ばれし者になりそうやったに。そう、導かれし者た、あの者たちよ。ドラクエ以来よ、そんな。俺は絶対やるよ、これを。娘のために、娘と息子のためにやるよ、俺は。30万歳、もう阪神タイガース YouTuber 卒業してゲーム配信 VTuber として5000人ぐらい集まる、この世の春を謳歌するよ、俺は。息子と娘のために、ええんやこりゃ。みんなでゲームできたら楽しそう。通信でできるやつもあるもんね。そう、これはないけど、スイカゲームはないけど。どうすか俺のこのデッキは。ほら、俺どうじゃいい。ほら、こじ開け系 YouTuber ね。ほら、こじ開けたよ。どう？いいや。惜しい。右行けるんじゃん。こう？うん。いや無理やろ。行けるやろ。無理。いや乗るだけやって。だって横に遮るもんがないから押されると思うんだけど。行け。行け。行くやん。ほらほら。行くやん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 。メロン、メロン。でしかもカキカキでリンゴ。やば。お、来たんじゃんこれ。さすが私、選ばれし者になりかけた女や。これ行くぞ。皆さん、歴史の証言者になるよ。まだスイカにもらってないから、頑張って。いやいや、何言ってんの。回すの、どっち行く？ここ、ここやな。うん、どうする？この上に置く？置いて先ブドウいる。あー、なるほどね。こうして右行ってもらう。あー、まあ前はしょうがない、そんな日もあるよ。こんなロスもなくでかいのになってることなんかないやろ。過去最強やでこれ。いやマジでマジで。よ、わそわそ YouTuber。 そう、神に選ばれしわそわそがダブルスイカを。あ、アズキャットさんこんばんは。自分も昨日から始めましたって、うん、私らも昨日からね、始めた。はあ。たまちゃんでした。びっくりした。大きい声びっくりしたな。ごめんな。怖いね。うわ、来た来た来た、ほら。これいけんじゃん。ほら。おい。これ見てよ、ほら。もう全てほら、ダブルになるために出来上がってるやん、ほら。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 あ、そう、ごめんなさい。ちょっと古いけれど、太鼓の達人してみたいな。選ばれし者になりかけた。そう、なりかけたでしょ、さっき。ここやな。
いや。でも次でここを組んで。じゃあね、ここにする。ほら、ほら、ほら。こう置いたら動くんじゃん、メロン。かん。止めといた方がいい。いちごじゃ押せんとか無理か。おお、押せるやん。ほら押せたやん。ほらほら押せたやん。ほら この空いてる間にな、生きるってこともダメ。ブドウが多いから、ほら来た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 、まあ、まだスイカも作ってないけどね。ね、そこに今気づいた俺も改めて。いや、まだき、まだスイカにもなってねえし、ヘベーし。どっち行く？こっちやな。え？あ、合ってるわ。あ、やっでもうたでここには乗らへんもんな。ああ、ああだいぶやらかしたな俺な。うん、まあいいや。結果来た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 、これで押せばいいんじゃん、うん、ほらこれ、あのだからチェリーはそういう使い方できるんやな。どうする？柿を梨の向かって右端に当てる。どこ？ここ？違う違う、梨の右端に当てて転がす。これ？こういうこと？うん、うい！来たな。パインをメロンにする。うん。そうするとスイカ。うん。したらスイカが右下にできるっていう最高の状態が出来上がる。うん。ちょっとこれあるよね。どうする？チェリーこっちにする？いや、柿とメロンの間ここやな、うん、ここやな、うん、は？おー、びっくりした、ミスったかな。チェリー2個くるだけ。どうする？チェリーそのイチゴを育ててくれ。違う、これそれ、それに置けばいいってこと。あ、そうやな。どうする？乗せとく？乗るやろ。乗ると思う。ああ、チェリー待ちやな。ああ、で転がせってことだ。どっちがいい？こっちやったらリンゴとあれがバンってなって下になって、あの上のこれが飛び跳ねる可能性ある。そこまで飛ばへんと思うけど。じゃあこうしよう。おお。な、いちごとかがピョンって飛んでくね。チェリーとか軽いやつ。重いやつは重いなりの飛び方するみたいよ。そらそらな、物理的にな。うん、そう。どうする？
そりゃここや、うん、育てていかんなんかね、こっちやろどっちかというと、うん、こっち、そのいちごとぶどうの間に置けたら最高やけど、ここ、うん、置けるやろ、うん、おー、つかへんの？いや、行くやろ、押さへんのか、いちご入れ、あー、無理かな、いちごチェリーの上に置いたら行かへんな、いや、質感、とりあえず右を柿にして、うん、おー、行ってで、そこもリンゴにして、よっと来たやん、いちご育てて、チェリー入るやろ、入らんかった、入らんわ、ここやな、こうか、あるよあるよ、歴史の目撃者あるよ、みんな。ほら。デカピオさん、コツコツ積むのが得意なんですね。さすがです。なんかこういう作業はでも好きかも。こっちでいい？なんでそんなにスコア言ってて、まだスペースがあるんですか？どう？あー、こっち？うん、私はそっちに置く。で、うわ、邪魔された。カキ引っ付ける、こっちに転がすってこと、うん、まあ任せる、わあ最悪、できるかな、置いた瞬間チェリー落とせるかな、左に先に転がらへんのじゃん、ドって乗る、いや無理やと思うねんな、それやったらワンちゃんここに置いて右に置いた方が早いかな、じゃあ柿の上から転がってってもチェリーくらいなら間に合えへん、間に合えへん、間に合えへん、あーくそ、あっちに転がってほしかったんけど、まあいいわ、どうしようこれ、こっち、いやここやな、ここやな、うーん、なんかハイパイ悪いな、ハイパイが悪いな、くー、ちょっと待ってよ、全然来てほしいのが来へんようになってきたぞ、動いたな、埋まらへんやん、ここはな、まあ仕方ない、こここんな感じやな、うん、よし、よし、この狙いは良かったな、チンするかいるからな、こいつらがな、あお前は、あうわうわ、よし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 、うまかったでしょ今の、
くー、リンゴの右に置いたら動かへん、動かん、いかんか、ここやな、ここやな、いや下からやろ、こっちからやろ、だってもう一個ブドウ来るから、そうか、うん、よし、うん、どうしよう、間1号にする、うん、よし、しかも右下に来た、最高やんこれな、あやりました皆さん、やりました皆さん、ここまで来ました、ついに、よし、うん、うん、よし、あるぞあるぞ、あるよ、これあるよ、やば、どうしよう、あるよこれ、いや皆さんあるよマジでなあ、どうしよう、いきなりもうこの配信終わりやで、もうこれクリアしたら柿を落としていきたいな、でもそれじゃ無理やねんな多分な、柿、うん、いや置いてみようよ、チェリーじゃないと無理な気がする、チェリーでも無理な気がする、無理でもどっちでもポトッと落ちるやん、まあ、一番端に置いてみる、あー無理か、あー無理や、うん、あーこれか、動かそうか、動かへんな、さっきの動きを見ると、先に落とさないと、いやあるぞ、あるぞいやいや、しーっていうか、それはお前30万再生がかかっとんねん、たまちゃんがびっくりした、それその上にリンゴになるやろ、そのまま、いやけどまたポコって上がる可能性があるから、あなたが失敗したやつやんだからここに落として、ここに普通に作った方がいいような気がする、ね、でここで桃作ってパイングヤにして、こっちのやつを育てたやつをひっつけてボンって、ノーじゃないと、あれの上に置いとボーンって跳ねるから、またさっきみたいに、それがあれでしょうよ、うん、この方が絶対いい、いけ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 、入れ入れ、入らん、チカバチカでぶつけてみようかな、な、おれ、そうだほら、そう、こういう、そういうこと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 、ん？いちごのとこにチェリーチェリー落としたらブドウになるやん、どこ、リンゴと梨の間、リンゴと梨の間、これ、うん、それ通るやろ、チェリーは、いや通らんかったどうすんの、いや、まあ、じゃあお好きにどうぞ、いやいや、通らんかったらどうすんだよ、しかも通らへんかったら間にリンゴと梨の間に余計なもん挟んでまうで、うん、だからあかんねんて、それやったらここを押した方がええって、うん、こうやって押した方がええって、まだそういうことでしょ、
ここは置いてもやろ。ここに置くもありやな。うん、これでほらリンゴがあれ来たら梨が桃にはなるから。リンゴになるよね。こっちでリンゴを作った方がいいね。うん。うわっ。うう、イチゴが邪魔。どうやったらなし、桃、ペペペっていつく？これしようか。動かしてみようか。動かん。うちまみにくっついとるからな。無理か。こっちやな。ここやな。おお。来たやん。あのいちごぶどうにしたらくっつくね。なあ。はあ、どうしよう。ここに置こう。なあ。ここに置いた方がいいな。はあ。忘れた。ここやな。うん。よし、あるぞこれあるやろ、マジでこれあるって。え、ここに別に置いたやな、これは。いや、こっちに置いた方がいい、うん、はぁ、あ、はぁ、あ、この柿転がさな、右上。いやいや、だからこれぶつけてこうやん。リンゴになるで。いい、それともここで柿にした方がいいか。なあ、安定感あるもんな。なあ、くっつく、ここの方がいいやろ、ほら。うん、うん、うん、こういうことやろ、ほら。で、こいつを、おお、こいつを押し出せばいいね、このタイミングで。ほら、帰ってきた。え、え、え、何これ。おお、来た。これを転がしてって、こいつとこいつひっついたらパインになって、パインパイン、パインパインメロンな。そこに柿を置いて、左端に柿を置いて、いちご来るの待つってこと。とりあえずここ置いて、うん、2個置いたらリンゴになるやん、うん、それとここに置く。ここに柿を置いて、うん、次も柿来たん左に置くやん、うん、だから次いちごが来たら、いちごこれこれって進化して、うんうんうん、ここが邪魔者なしで、あ、ぶどうやった。まあまあ、ぶどうでもまあ許容範囲か。ここだろ、そこだろ、ここだろ、そうそう、うわつかへんやん。うわ、来た、うわ、来た、はぁ、来た。で、転がしで、うん、転がしでリンゴに落としてくね。どうやって転がるの。え、だから右端、そうそうそう、 ここでいいの、うん、これでいい、うん、いや、来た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 、で、来たやん。いや、じゃあこれ邪魔しちゃあかんから、ここ置かな。でもそこ置いたらパインとひっつくときに挟まると思うんで。いやいや、けどこいつ転がしちゃえやん。いや、もう、うん、転がるかな、無理や。うわー、どうしよう、やば。それか左にどんどん作ってって、桃を右に持っていくか。でもそしたらあの上のデコポンが、そうやね。どうしよう。とりあえずチェリーはもうパインの際に置く一択しかなくない。ここ、うん、無理じゃない、だって、これやめといた方がいい。やめといて、こうか、うん、で、また2個来るから、ああ、で、柿も来て、ああ、こうするしかないな、このパターンやな。ただ
あのデコポンが飛ぶかどうか、そこだけで、ここ止めといたやん、だから桃と桃ひっつかへん。どうする、わそわそってやつで出てきたぞ早速早速面白がってん、あのアカウント作って名前変えてアイコンも変えてきて、3000点いきそうやん、すごいな3000点って、3000点なんか夢の世界やで、マジでな。なまっちさん、こんばんは。よし、来た、うわ、来た、うわ、たまちゃんがびっくりするか、30万人がびっくりするか、やばぶどうが邪魔やな。今日始めた、昨日始めたばっかりで、もうどうする、こっち行く、わそわそこんばんは、行く、学びが生かされてますね、さあもうそっちに作っていくしかない。ああ、梨が左に思うか。あの梨をでもパイナポーまでにするのはなかなか至難の技だよね。どうしよう、パイナポー to パイナポーすればもうだってメロンになるやろ。なる。メロンにせなあかんから。でも梨があそこにおる以上、梨をパイナポーにせなあかんってこと？だってくっつかへんな。ナッシュをパイナポーにするって言ったらお前めちゃめちゃ育てなあかんし、無理やって、あのスペースではお前、あんな狭いスペースお前三笘でも抜けてこられへんやろお前。それかそのパイナポーを右行ってもらって、お右にどうにかして行ってもらって、三笘でも抜かれへんって、ここはデコポンの上までパイナポー移動してもらって、そのナッシュをパイナポーにしてメロンにする学びが生かされてます。デコポンマネルの気をつけてください。どうしよう、マジどうしよう。岡田監督並みの名配采配してますね。3000点とかマジすごい。いや、どうしようこれ。あ、62人も見に来てるよ。これが大人の力か。ちょっと待って、これどうする？書き置く？とりあえず。まあ、だからあのパイナポー、上のパイナポーを。ひっつけたいわけやん、ね、下パイのポーとつけたらメロンになるわけやん。なるけど下パイのポーとくっつかへんやん、どう考えても。あー、どうしたらいいってなると、ってことはあのパイナポーを、うん、上パイナポーを育ててスイカにするしかないってことや、うん、ってなったらその左の梨を桃にしてパイナポーにして、でパイナポーパイナポーのメロンにするってことか。じゃあメロン、パイナポー、スイカが並ぶという奇跡のラインナップを見れるってこと？でもスペース的にそれ並ぶんかな。でケチどっちにすりゃいいんや、結局こっちか。まあそこはもうほら選ばれし者、そうやな、選ばれし者やからな俺はな。選ばれし者が選ばなしゃあない。いやー、どう、下のデコポン2つとグレープ2つがすげえじゃないね。いや、まあそんなん言い出したら気にないね。そんなグダ話は聞きたくないね俺は。そうやろ、あー、どうしよう、あれがここに柿が来たらリンゴになるねんな、次が。なんかけど細かいのが来そうな気すんねんな、細いのがちょいちょいって。これはあくまで配球読むのと一緒やから、野球で言うと。いちごの後に何が来るかやな。けどいちごの後にブドウが来て、いちごが来たらブドウ、ブドウのあれがひっついて、みかん、みかん、柿、リンゴにはなるんか。リンゴになったからってどうなん？こっちのスペースに置こう。こうするわ。まあとりあえずここぶっこんで、うん、親和性のあるやつを一緒につけとかなあかんかな、やっぱり。うわ、もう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 
おー、危ねえ、おっ、おぎょ、やったで、1位はやな、だからブドウをこうやな、ここもこうするしかないな。おわっち、ここらはここ置くしかないな。いやー、どうしよう、邪魔やねんな。うわうわ、よしよし、3000超えた、素晴らしい。あー、けどもう手詰まりやな。くそ。こんなもんか。3154。皆さん夢を見せましたよ、皆さんに。もうちょいやったな、くそー。